どうも、ポチです。レオです。いつもご視聴ありがとうございます。 YouTube の方はチャンネル登録、ニコニコ動画の方はフォローしてくれたら嬉しいです。それでは絶対絶命都市4プラスやっていきたいと思います。はいはい。うわ、どうした？なんかダウンロードコンテンツが入りまして。ようやく？ようやく、あの、何でしたっけ、スイッチ？スイッチじゃなくて、あ、スイッチか何かの方で、あの絶対絶命都市4プラスが発売されたので、はいはい、それと多分同時なのかなに、ダウンロードコンテンツが入りまして、後日談ということで、なんか発売日、発売してすぐぐらいにそんな話出てたんだけどね、公式からね、うん、ようやくすか、やっと出ました。おー、なるほど。はい、なのでやっていきたいと思います。はい。いや、どんなのですかね、後日談。スペシャル、それだろうな、後日談の開始。はあ、これですね。これもここからできるのかな。できんじゃね。いきます。およ、え、はあ、後日談を始めるためのセーブデータを選択します。はい、ロードしたデータをもとに後日談の主人公が設定されます。なお後日談では本編であなたが見ていない場面についての言及があり、いわゆるネタバレ要素のある情報が入ってくることがあります。本編をプレイした後でプレイすることをお勧めします。プレイしましたよ。したよ。え、ってことはまずロードしなきゃいけないの？そうじゃない。そういうこと？あれ、ロード違うんじゃない？まるで次へになってたじゃん今。え、あ、そういうこと。ごめんなさい。これでいいのか。翡翠市に入ったバスに乗ることにした。え？あ、なるほど。そっかそっか。後日談だから？なんだろう。12月のある日。12月になりましたよ。私は今バスに乗って水田公園に向かっている。大丈夫？デジャー。私は、お、どういうこと？わ、今年の7月にこの町を脱出して以来久しぶりにここにやってきた。今年の7月から周囲を転々としていたが久しぶりにここにやってきた。久しぶりに来たのはあれなんだね。うん、でもあれだよね、前の動画やった時の最後残ったから点々としてたね。いろいろ点々としてた、うん、来ましたよ。私は今年の7月から周囲を点々としていたが久しぶりにここにやってきた。はい、そうでした。あ、お前は、あ、出た、あ、おじさん、うん、あの人もね、騙されやすい人。あ、後ろ走ってますよ。あ、踏んだやつ、眺めたやつだよ。そう、眺めて踏んじゃったやつ。あーあーあーあああ、女子高生、先生、うわあ、お前は、あ、いい人だって眺めてみるとテカリ具合すごいな。そうだよ、この、あ、そうね、そうだよな。何、エンディングこれ。あれ、思い出してるか。あ、この人たちどうなったんだろう。そうなんだよ、全然ね。あ、この人もね、お前もな。さっき出てたけど、あの宝石泥棒も何にも、まあ、あの人はね、いつも出てくるから。そう、あ、ここのね、施設のね、子たちもね、ちょっとサテン生地になって抜けんだよ。ちょっといい生地だったんだ。来ましたよ。今、あ、運転公園前。あの後に前回はね、運転公園前。そうだね。なんか鳴ってね、携帯はね。運転をやってください。やだ、怖いわ。次で降りなきゃ。そうだよ。そうだよ。あ、今回は。あ、普通に降りれるよ。
あ、雪？雪が降ってる。あ、なんか全然なんか違ってるね、やっぱりちょっと。そうだ、ね。あ、服装が冬だ。そりゃそうだよね。うん。あんなに髪伸びた？髪伸びたな。数ヶ月で？そうだね。ポチあれポチコ、おとなしくなった。あれ？まあでもあれだよね。とにかく歩いてみようか。あ、そうか。特に。とにかく歩いてみよう。そうだね。思い入れはねえんだな。はい。とにかく歩いてみよう。ちょっと待って。頭長くない？頭長いね。頭長くない？頭長い。頭長えわ。あれ？頭伸びた？ポチコ。髪型も変わったし、頭も伸びたし。うん。あ、そう。そうだね。そっか。まあでも、いっか。漫画とかも修行して帰ってくるとさ、見てくれ変わってるじゃん、やっぱ。なんか地味な服になったな。そうだね。あれ。お前地味だな。お面も手放したしね。あ、持ってんのかな。とりあえずね。あ、減ってんな。ちょっと、何のための引き継ぎだい。まあ冬ですからね。やっぱり。そうだね。これがやっぱりいいでしょう。うん。ちょっと寒そうだけど、濃くなった。うん。よし、行こう。行こう。頭も長くなくなったし。いや、久々なんでちょっとね、うん、こんなにもたもた歩いてたっけ。走りますよ。あなたは夏の巨大地震から5ヶ月後の水蓮交差点周辺にやってきました。ほう。はい。12月のこの街を探索してみましょう。次の目的地が見つかるかもしれません。ほう。まずおじさん、まだ座ってる？いや、もうさすがにいないわ。おじさんいないわ。あなた、おじさん、スマホを見ている男性。ああ、これから冷え込みそうだ。そうだね。あれおじさんじゃない？もしかして。嘘。違う？あ、違うか。え、おじさんじゃない？違うの？あれ？ほら。お弁当のおじさん。そうです。あの大地震の時にちょうどお弁当を食べていたのを落としてしまいました。あの時話しかけてくれた方ですか？確か巨大地震発生から1週間ほど経った時に。あ、これはポチコのセリフだった。家族に元気な顔を見せるべく帰ったんですよね。その後は家族には会社が震災のせいで潰れたと伝えたんですよね。その後は7月の地震後もずっとここにいるんですよね。お元気でしたか？よく覚えてないから話をここまでにして立ち去る。これだろう。あ、そうだ、ずっといたんでしょ。あ、やはりあの時の方ですか。そうです。あなたに勧められたまま家には帰らず、知り合いの家や公共施設、今も残っている避難所などを転々としていますが、どこにいても気を使います。戻ってないの、家に戻ってないの。お前、結局居場所のない私はここに座っているのです。おじさん、つれえわ。家に帰った手にしといて入れることに。そっか、おじさん。どこでコート手に入れたんだ、逆に。あ、地震、巨大地震発生翌日の新聞。なんでそんなのが今さらここに。もう12月だぜ、ね、5ヶ月前だぞ。おじさん、半年も家に帰ってないの。そうだ、ね、帰った方がいいよ。ちょっと待って。あ、わかってた。寒いので風邪をひかないようにしてくださいねと気遣う。仕事を探さないのですかと素朴に聞いてみる。なぜあなたは仕事を探そうとしないのですかと強い口調で聞いてみる。家族のために役に立とうとは思わないのですかと責め口調にならざるを得ない。全く興味がないので立ち去る。いやー、でもね、もう帰った方がいいぞ。家族心配してるよ。これだな。おお、行くね。ちょっと怒るわ。ポチコ怒るわ。家族のためですか。確かにここでこうしているぐらいならやれることがあるかもしれない。
家に帰って家族のためにやれることがないか考えてみます。えらい、えらい。そう言うとおじさんは勢いよく立ち上がり去っていった。お、前方ポイントを15ポイント手に入れた。この前方ポイントと悪行ポイントの差、あれが分かんないんだよな、ね、あんなに攻め立ててもえぐり込んでも前行なんだね。ちょっとポチコ顔変わっちゃったからな、これ直せないかな。ポチコじゃねえんだわ。直してみたら。ちょっと直すわ。はい、直せんのかな。あ、わかった、ここじゃない。ああ、便所だっけ。そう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 、そういうとこだ。ちょっとこの人と話すわ。ああ、この時計を見ていると7月の地震の時にしばらくここで過ごしたことを思い出すわ。そうだね。うん、あ、なんか見れる、あ、なんか見れる、あれ、矢印出たかった。あれ、違う、ああ違うな、あれ矢印出てるよね。矢印出てるのあれだわ、そっちの女性の人のだった。あ、違うな、なんだなんだ、あ、よくわかんないからいいや、わかんねえわ。あっちだよ、着替えるところでさ、髪型とかさ、うん、トイレとかで変えられたよね。そうだね。うわ、見て、なんか書いてある、あの工事のさ、壁、なんつうの、壁。ああ、そうだね、かわいい絵が。あ、青だ、よし、渡れる。信号を守りましょう。ここ早くね、早いね、半年でここまで。こんなになるのか。わあ、早すぎるよね、すごいな。なんか違う街に来たみたい。そうだね。あけみさんいるんかな。いるんじゃない。あけみさんいますか。ダチなんですけど。ダチなのか。お、いらっしゃいませ。あけみデザインの新作を取り揃えております。まあダチでしょ。そうか、まあ、着替えたいんだけど。よいしょ。なんでこんな待ってる。あれ入れない。入れないね。ちょっと着替えたいんだけど。なんだなんだ、急ぐわ。あれあれ、嘘、試着スペースがない。すごい混んでるね。あ、あ、同じの服。同じの服ってなんだ。同じ服だな。だ、それはさ、もうデザインではなくない？どう？あ、ちょっとあ、でも一緒か。一緒。一緒だな。一緒だな。うん。2着だな。あれ、ないわ。カップ、見てるカップル何話してる？いや、さすがにこれを外に着て出るのはないんじゃない。おい、いますけど。おい、見ろよ、見ろよ、ちょっと。おい、どうよ、そこの男見ろ、着ているぞ、堂々と歩いてるぞ。こういうペアルックもあるよね。あ、ペアルックで着ようとしてるの。熊沢と。やだ、それは熊沢。熊沢は違うもん。あなた、まだナルビーやってるの？私はもう SNS はゴリゴリよ。ナルビーって何？なんだ？ナルビー。こういうコスチュームでナルビーに投稿したらウケるかな？ナルビー映えすると思うんだけど。インスタ映えみたいなこと？そういうことじゃない。あ、あの人！あれ？いるじゃん！まだ？思い出せない。確かに7月の巨大地震の時、私はここにいたはずなのに、思い出せないわ。どうしたの？余震もあまり起きなくなり、みんなが日常を取り戻しつつあるのに、私は家にも帰らず、会社にも行かず、クリスマスで盛り上がりもせずに、私はここでずっとこうしている。あなたは？もうどう見てもクリスマスで盛り上がりきっちゃってる。まあまあ、あれですよね、権利書託されたもんね。あ、でも全部そうだね、全部そうなんだけど、うん、結果これだもんね。うん、まあまあ、そうだね。ああ、覚えています。イタリアンレストランの権利書をあなたに託しました。ああ、今は話しかけられても答える気にならないわ。一人にしておいて。また鍵持ってんの、お前。そうだね、ちょっと聞いてみようか。聞いてみようぜ。お前また鍵持ってる。
しれない。スタッフ用の、スタッフ用の部屋の鍵、毎回私が持ってると思ってるの？知らないわよ。と言いたいところだけど、実は知ってるわ、鍵のありか。知ってるんかい。教えてあげてもいいけど、どうしようかな。ぜひ教えてくださいと丁寧に頭を下げる。お礼はします。だから教えてくださいと必死で頼み込む。教えてくれたらあなたの悩みを解決して差し上げますという。もったいつけるなら教えてもらわなくてもいいよと立ち去る。これかな。そうだね。いやでも解決はしないと思うけどな。まあまあでもわからないから、ね、でも過去に解決してる実績はあるから。そうだよね。うん。これじゃあ私の悩みを。わかったわ。その前に、え、ここにクリスマスツリーと、あ、新聞は持ってるな。7月の巨大地震の記事が載っている新聞を持ってきて見せてよ。クリスマスツリーは大きなものは持ってこれないでしょうから、コンパスみたいに手のひらサイズのものでいいわ。コンパスってことだね。地震翌日、ん、震災翌日の新聞も忘れないでね。2つを持ってきてくれたらスタッフ部屋の鍵の場所を教えてあげるわ。なんじゃこれ。じゃあお前は、じゃあお前、クリスマスツリー、お前も盛り上がりたいんだな。そうだ、盛り上がりたいんだよ。しょうがないな。持ってきてやるよ、クリスマスツリーのコンパス。どこにあるんだろうな。ここにあんかな。ってことは、でもあけみさん、あけみさんはまた部屋にいるのかな、どっかの。そう、また挟まってんじゃねえの。また犯罪組織のメンバーも紛れ込んでいたらしいよ。そうだね。そうだね。紛れてたわ。紛れてたわ。いたわ。なんだこれ。見て。ああもう。イチャイチャしてやる。うざいわ。イチャイチャ。おい。男性。イチャイチャ。ああもうダメだこいつら。え、女性もそうだった？うん。最初に話したの女性だもん。ああ。あ、そうね。なかなか買い物ができないものね。まだ待って、時間かかるな。何着持って入ってるんだ。もう入りたいんだけど。ダメか。ダメだね。ダメか。ここに入りたいんだよね。そうだね。鍵返しちゃったの。返してたじゃん。返したんじゃない。落としたでしょ絶対。落としちゃったの。また落として挟まってんじゃないですか。違う、ポチコ持ってたじゃん鍵全部。そうだね。この服いいな、奮発して買っちゃおうかな。素敵な服ね。さすがあけみデザインね。きっとあなたに似合うわよ。おう。なんかまあ服屋に2人で買いに行ってんだから、それはそうなんだろうけどさ、うん、基本うざいね。ラブラブ、みんな。あけみデザインの服欲しかったんだ。サンタさんはプレゼントしてくれるかな。あ、出た。もうこういうこと言って、なんかあれでしょ、露骨にさこの値段ちょっと厳しいな。サンタさんは金欠かもしれないね。サンタさん金欠か。こうやってなんかねだってこようとする、もう本当あれだな。挟まってなかった。挟まってないね。誰もコンパス、クリスマスツリーのコンパス、あなた持ってません。これ、これはリースだからダメ。リースだから違うね。ツリーか。ツリー持ってる人。震災にあってからスカートを履かないようにしてたけど、そろそろいいかなと言っても、もう少し暖かくなってからだけど。まあでもスカートよりやっぱね、そうだね、そういう時はやっぱスカートじゃなきゃよかったって思ったりするよね。そうね。あれ、同じこと言ってた。このあれ、こっちの人に話しかけない。私は今日久しぶりにスカートを履いてきたわ。いいですね、スカート。うん、いいですよ。どうしよう、探さなきゃ、うん、そうね、完全には元に戻らないかもしれないけど、少しずつ住みやすい街になっていってほしいわ。だいぶ戻ってるように見えるけど。改めて街を見ていると少しずつだけど復興が進んでいることがわかるね。まあでもまだ工事してるとこもあるからね。ほら、あの人工事の車もあるし。なんでこんな待ってんの。一体何着持って入ってるのかしら。あれじゃない、女子高生入ってんじゃないの。また。あ、また？あのうざいの。あの二人組。ここにはない。ここにはないね。出ます。呼び止められなかった。まあ盗んでないからね。
盗んでるとは違うんだけどね、確かにね。あいつ来てたからね。あいつ何してるの？ふざけてるだけじゃん。工事だなぁ。え、コンパスか。探さなきゃ。おう。コンパス、コンパス。え？赤信号。え？赤信号だけど。行けんの？青、青になった。お前信号無視したな。え、あれ、あ、右折してきたのか。曲がってきたんだよ。よし、まだ切実切実なに、どうしたの？まだ怒ってんの？え、まだ攻められてんのこの人。もう誰も俺たちの車のことなんか覚えないよ。覚えてないよじゃなくて、一体何ヶ月こうしているんだ俺たち。本当だよ、大丈夫？あなた忘れたとは言わせないわよ。私の車どっか行っちゃったけど、どうしてくれるのよ。もうよくない？え、ずっとここにいるの、この人たち。暇なんだな、きっと。ここは、あ、ここは確かこのビルに入っていったのよ。誰が？え、あ、クリスマスツリーはあったな。週刊コートに乗ってた人だよね。誰？誰？何、週刊コートって。あ、この付近なんかありそうじゃない？クリスマスツリーあった、これじゃない？ツリーもあるし、それは持ってけないじゃん。これだ、大きなクリスマスツリーだわ。あ、やばい、見えちゃいそう、見えちゃいそう。なぜそんな凛と立つの？真顔なんだよな。びっくりするぐらい。これサムネかな。そうだね、これサムネだな。これサムネだな、うん、そうだな。よし、撮れた、撮れた、多分。あ、よかった。ここにはクリスマスツリーが飾ってあるが、街にはまだまだ落ち着いて過ごせる、ん？街にはまだまだ落ち着いて過ごせる状態になっていないところがある。そうだね。クリスマスツリーのコンパス。この人は先から喋るの。カーソルがね、前から。相変わらずだよね。もうそろそろ行ってもいいんじゃないかな。まあ5分前って言ってたね。よし、いらっしゃいませ。ご用件を受けたまります。うん、いっぱいある。あ、こんにちはと挨拶だけをする。就職面接を受けに来ましたと言ってみる。会社を見学してみたいと思っています。アイテムを買ってくださいと頼む。種田さんとの打ち合わせの約束をしていますと適当なことを言う。富田さんと打ち合わせの約束をしていますと適当なことを言う。風間さんと打ち合わせの約束をしていますと適当なことを言う。川村さんと打ち合わせの約束をしていますと適当なことを言う。特に用事ありません。風間かな。風間はだってもう捕まってるじゃん。あれ誰だっけ、なんかいたよね、あの頭抱えてたやつ。あの人誰だっけ、川村さんだっけ。川村さんにしてみようか。うん、川村ですか、確認いたします。大変申し訳ありません、川村は退職いたしました。あ、ちょっとみんな聞いてみようぜ。ちょっと種田聞いてみようぜ。種田ですか、確認いたします。あ、いないわ。あ、いない。大変申し訳ありません、種田というものは弊社にはおりません。その時点で普通 つまみ出されるけどね。カナエさんいるんじゃないの、もしかして。そう、本当に。あ、いないわ。それはいないだろう。いません。じゃあ、でも一応さ、風間もね、うん、聞いてみよう。風間ですか、確認いたします。あ、大変申し訳ありません、風間はこれから予定が入っており外出することになっております。いるじゃん。いるんかい。見学したい。あ、あ、現在会社見学は受け付けておりません。うーん、じゃあこっち来ないぞ。面接かな。あ、終了しちゃった。あ、終了してる。遅かったな。今年度の採用活動は終了しております。そうか、こんないい人材なんだ。本当だぞ。
面接受けてっつってんのにサンタの服着てくるようなやつだぞ。こんにちは。こんにちは。株式会社グリトニルへようこそ。てか、グニトニルって名前だったっけ？うん、上にグリトニルって書いてある。あ、そんな名前だったここ。社名あんまちゃんと見てなかったからね。いらっしゃいませ。ご用件は隣の者が受けたまわっております。じゃあ、お前は何のために、何してるんだよ。どこ見てるんだよ。そうだよ。あいつ何してんだよ。確かに見かけたんだけどな。ご用件のない方は入れません。今日決めないといけないのは分かってるんだけど、相手が応じるかどうか。ああ。年内に商談をまとめようとしたら今日決めるしかないわよ。仕事だな。うん。クリスマスツリーを見ているとなぜか涙が出ちゃう。何があったんだい、クリスマスに。前回この後ろ晴れたよね。晴れたね。真っ暗。ああ、見えた見えた。何にもない。何にもねえな。あ、ないな。どうしよう。ここもねえな。せめてコンパス見つけたいんだけど。そうだね。ちょっと探しましょう。はい、探そう探そう。待って待って。行ってない、あ、行ってないとこあったわ。ああ、上？上だ。上の奥だわ。こいつに話してから下行っちゃったんだわ。この人たちは話したけど、この人話してないな。この店が営業を再開してくれたのは良かったね。結構早めにね。そうね、2号店もできたらしいから行ってみたいわ。儲けてるな。儲けてるな。儲けてるな。これじゃない、これここ、あ、こっちか。明美さんはお元気ですか？ええ、今も集中したいということで鍵をかけて中にこもっていますわ。くす、なんで笑ったの？くす、あけみさん。開かねえんだ。あけみさん、そういうことするからさ。ないな。あれ、お前らが持ってる隣の椅子の女の人ちょっと怖いわ。そうだね、そう思う。そうだね。いたー、いくばらずカーソルうまくいかない。ないふっ、よし。隣の椅子に座っている人ずっとブツブツ独り言言っているね。ちょっとこの人話すわ。新聞は見せた。確かに巨大地震の記事が載っている新聞だわ。あとは手のひらサイズのクリスマスツリーね。でっかいのあったんだよ。でっかいやつのところにあんのかな、飾ってあるとか。でっかいのにあるかな。よく着れないのかな、また前みたいに着れなそうだね。着れないか、まあ、これを脱ぐつもりはないんだがね。よし、いやいやー、いや、すげえ来る。意外にいっぱい来た。ここにさ、飾ってあったりしない？もう一回見る。ないわ。奥突っ込んでみたら、警備員のいるところ。あ、行ってみようか。切ろうとしてみたら。行ける？行けんのかい。あ、ある。なんか、あ？あ？チーン。あ。あ。人になってる。人になってる。お辞儀してくれたよ今。これだ。きっとあったわ。あった。あったわ。じゃああの女の人に見せて終わりにしようか今日。うん。あ、あいつ歩いてる。歩いてる歩いてる。捕まえろ。歩いてる歩いてる。おい。おい。話しかけれたの？あ、ぶつかったから話…あ、私に何か…何？風間…かっ…キースって何？なんかキースとかって呼ばれてたよ、確かに。あ、呼ばれてたわ。あの組織で。まじまじと顔を見る。こんにちはと当たり障りのない挨拶でやり過ごす。あなたは風間智也さんですよね？と尋ねてみる。あなたは富田かなえさんの恋人の…長いな。風間智也さんですよねと尋ねる。お前はキースだな、白状しろと言って睨みつける。まあ、まあ、これかこれだよな。こ
これは面白そうだけど、そう、どっちにしようか、こっちにしようかな。ほうほう。確かに私は風間です。富田さん、ちょっとわからないですね。先を急ぎますので失礼します。え、双子の弟とか。そんなはずはないんじゃない。お前そっち、お前どこ行くの。行き止まりだけど行っちゃうの。行くね。どこまで行くかな。どうすんのかな。あいつどうするつもりなんだろう。曲がったな。曲がったね。あいつずる渡りしたな。どこ行くの。ちょっと他話したら見れるか。どこ行くの。あ、まだ似たようなのか。一通り聞けんじゃねえか。一通り聞けるな。お前はキースターにしてみる。うん、行ってみようね。キース、ちょっと私にはわからないですね。先を急ぎますので失礼します。ちょっと待て。俺はそれでいいんじゃない。そうです、私は風間です。先を急ぎますので失礼します。そんなに急いでどこに行くの。ちょっと、あ、行っちゃうな。こんにちは。こんにちは、これで失礼します。常に失礼しますしか言わねえじゃん。ダメじゃな、あいつ。ダメだな、あいつ。ダメだ。何なんだろう、あの人。ちょっと危ない場所に残る。よし、よし、じゃあ渡して。渡して。富田さんに会ってじゃない。富田さん、進んじゃうかな。富田さんじゃねえわ。なんだっけ、動揺してた。明美さんでしょ。明美さん、そこまでいけるかな。はい、あったよ、コンパス。見て、ほら、使ってる。手のひらサイズのクリスマスツリーと震災翌日の新聞は見つかったの。新聞は見せただろ、さっき。そうだ。彼女にクリスマスツリーコンパスと巨大地震翌日の新聞を見せた。確かにクリスマスツリーと巨大地震の記事が載っている新聞だわ。ありがとう。あなたには以前話したかもしれないけど、私は震災前に大きな借金を抱えていたの。それが震災のどさくさで借金がなくなったんだけど、その時の記憶が曖昧で、復興が始まっても何をしていいかわからなくなっていたの。震災の時の新聞を見れば何か思い出すかと思ったけど、それだけではよくわからないわね。あ、そうだ、ここのスタッフ部屋の鍵の場所ね。鍵は室内の、店内の観葉植物の下にあるわ。何その昭和的な隠し場所。本当だよ。店内にはいくつも観葉植物があるけど、ここから一番遠いところに置いてある観葉植物よ。なんだと？なんだと？遠いっていうこと、一階ところ？じゃない？一番遠い観葉植物、これか？それ、それじゃない？緑、葉の色が鮮やかな観葉植物が置いてある。どうやって緑って言うんだよ。そこを調べてみた。なんと鍵を見つけた。終わったぜ。アイテム、アパレル事務所の新しい鍵を手に入れた。よし、よし、行くぞ。あけみさん、久しぶり。こちこですよ。気持ち悪い。こちこがやってきましたよ。気持ち悪いんだよな、テンションが。はい、入るよ。あけみさん、鍵がかかっている。使えますか。もちろん。よし、よし、来た。よし、よし、行きますよ。ここにいるんだろ。また倒れてるんだろ。あ、なんかあるな。なんかある。いたな。何を。別に仕事してるわけじゃないの。困ったわね。今ここを離れるわけにはいかないし。どうしたの。なんだ。だけど今日持って行ってあげないと間に合わないし。あなたは？覚えてないの？助けてあげたのに。本当だよ。はじめましてと挨拶をする。ここで荷物の人質になっていたあなたを助けたものです。以前あなたの服を盗もうとしたものですと自己紹介する。落ち込んでいたけど今店はうまくいっているようですね。まあ、助けたい。そうだね、そこはちゃんと言ってあげた方がいいよ。なんなら何かくれ。以前ここで荷物の下敷きになっていたあなたを助けたものです。そうだぞ。あなた、いや、覚えているわ。嘘つけよ。大きな地震があったですよね。忘れてたでしょ。
無事だったのね。この恩知らずが。あなた、ここで何をしているの？そうね、鍵かかってたはずだもんね。とにかく歩いてみようと思って、歩いているうちにここに。そんな感じだった？今。そうなの？それ信じちゃうの？そうだわ。あなた、今からアジサイ交差点の方へ行ってくれない？持って行ってもらいたいものがあるのよ。めちゃくちゃだな、お前。めちゃくちゃだな。この後特に予定はないから、アジサイ交差点に行ってもいいよ。ちょうどアジサイ交差点方面に行くつもりだったからいいですよ。あなたからのお願いなら何でも引き受けます。お任せあれ。面倒なことに付き合うのは嫌だわと断る。まあ別に行ってもいいよ、うん、行く予定はなかったけど。本当だ。この後特に予定はないから、アジサイ交差点に行ってもいいですよ。そう、ありがとう。でもこんな見ず知らずの人に頼んでいいの？アジサイ交差点のそばにうちの店の2号店があるの。そこにこれを届けてほしいの。何それ？なんだ、なんだそれ。何が入ってんの？爆弾か？店の人間に明美からと伝えて渡してもらえれば分かるようにしておくわ。はい。店は以前宝石店だったところよ。先週オープンしたんだけど、何かと行き違いがあって。宝石店は店長死んじゃったしな。お願いね。店長らしき人。そうだね。こんな並んでると怖っ。怖いね。怖いな。なんかあるよ。あれ、明美さんもういないじゃん。ね。なんで？あれ、1週間後の新聞だって。ほー。へー、もっとこう。じゃあ成分とこまで戻るか。じゃあ次はアジサイ交差点だね。さっきの部屋の奥はなんかないの？ん？もう一回部屋入ってみて。さあ。この部屋の奥？そっちのさ、そこまっすぐ行ったところ。ないよ、何も。これでしょ？あ、ねえんだな、もう。あ、ごめん、なかったわ。ないでしょ？うん。よし、なんか渡されたな。何入ってんだろう。あ、見れないのかな、中。水田公園前のアパレルショップの明美から、アジサイ交差点そばの2号店に届けるよう頼まれた紙袋。見れない中。見れねえな。なんなら洋服だったら着てってやろうと思ったのに。本当だよね。本当だよね。それしょうがないよ。だって来た方が安全だもん。そうだよね。うん。まあいいや、一回セーブしよう。おはよう。ちょっと2階も後で見たいけど、一回セーブどこで？あっちだ。うん、あそこにある。あそこか。よし。ここにセーブがあるとおかしいよ。めちゃくちゃだよ。めちゃくちゃだよ。ああ、でも公園にもあったのか。あ、あった。大箱。中央分離帯に大箱が生えている。後日談第1話、大箱通りにやってきた。セーブします。はい、セーブが終わりました。はい、じゃあ次回この続きからですね、うん、やっていきたいと思います。はいはい。次はアジサイ交差点ですね。うん、そうだね。はい、じゃあ今回はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございます。コメント、いいねいただけたら嬉しいです。では、次の動画でお会いしましょう。またねー。バイバーイ。